はい、というわけで今日も元気よく社会の勉強やっていきましょう。今日はレザーのフライ工って何ってことについてやっていきたいと思います。それでは結論から見ていきたいと思います。ラクスマン来航の約束の通り、長崎に通商を求めていたレザノフが来航しました。しかし通商を拒否されて、後に日露関係が悪化していくという話になっていきます。それでは、内容について見ていきたいと思います。はい、レザノフ来航ですね。これはラクスマン来航からの流れになってくるので、時間のある方はラクスマン来航から見てもらえばなというふうに思います。はい、このレザノフ来航という事実から言えば、1804年にロシアのレザノフっていう人が長崎に来航しましたよっていう話ですね。はい、ロシア人といえばこのレザノフの前に来たラクスマンですね。根室に来たラクスマンなんですけど、とにかくこの時代っていうのは、ロシアっていうのは日本と交易をしたがっているんですね。なんでかっていうと、そのまあロシアって広い領土があって、まあ西側は今のところ人口もたくさんいるし、まあ町も発展しているんですけど、東側を開発していかなければいけない、町を作っていかなければいけない。さらにはこの東側っていうのは毛皮の取引が非常に盛んなんですね。動物もたくさんいるっていうところで、毛皮の元になる動物が多いっていうところで、ロシア人たちがどんどんこっちの東側に行くんですよ。しかしここにはまとめて食料を調達できるような場所がないっていうところで、日本の食料をそこの東側に送って、そこでまあ町を作ったりとか貿易をしたり毛皮をなんか取ったりとかしようっていう話だったんですね。っていうところで、12年前ですね、レザノフが来航する12年前にラクスマンっていう人が一旦根室に来たんですけど、まあその時っていうのは日本はとにかくちょっと根室ではその貿易とかやってないから、長崎ではそのオランダとは貿易してるから、まあちょっと経った後に長崎に来てくれればもしかしてその貿易できるかもしれないよという話になったんですね。しかし、じゃあその12年後ですね、レザノフっていう人が、まあ、昔ね、今度その長崎に来てくれたら貿易、まあ、してくれるよっていうことだったので、来ましたよというところで、その時の、まあ、サインみたいなの持って行ったりとかして、僕たち長崎に来ましたよ、貿易しませんかっていうところで来るんですけど、まあ、その当時のその貿易を、政治をしていた人も変わっていたし、いやいや、ちょっと、ロシアと貿易するのまずいでしょうっていう話にやっぱりなるんですね。その結果、ちょっと無理ですよという話になるんですね。レザノフとしては、いやいや、ラクスマンが行った時に、後から来てくれればやりますよって言われたのにっていう話なんですけど、ダメなもんはダメっていうところで、もうその拒否されて、もうその、とにかく出ていけっていうことで追い出されるんですよね。はい、ということで、ロシアがその、望んでいた貿易っていうのは結局、まあ、最終的には貿易できませんという話だったんですね。はい、その後ですね、ロシアっていうのは、蝦夷地を襲撃したりとかして、当時日本とロシアの、まあ、緊張関係っていうのが高まっていくんですね。貿易も拒否された、ふざけんなっていうふうに蝦夷地を襲うことで、やばいね、ロシアと。俺たち攻めてくるつもりじゃないのっていうところで、幕府はついに蝦夷地を直轄地としていくんですね。今までは松前藩に管理をお願いしていて、まあ、当時のアイヌ人たちが住んでいたんですけど、もうここは幕府の土地にしますというところで直轄地にしていく。なぜなら、ロシアが攻めてくるかもしれないからですね。何かあると怖いっていうところで、直轄地としました。まあ、しかしその緊張関係は長くは続かず、1813年ですね、レザノフ来航から9年後ですかね、その頃には、まあ、捕虜、まあ、その時捕まえた、蝦夷地を攻めてきた時に捕まえた捕虜を、まあ、交換したりとか、日露関係は改善されていくことになります。まあ、そしてその後、幕末で、アメリカと、条約を結んでいく際に、まあ、ロシアとも同じ条約を結んでいくっていうところで、まあ、通商関係を結んでいくことになります。はい、というわけで今日は、レザノフ来航って何ってことについてやっていきました。はい、ロシア人のレザノフ、ラクスマンが12年前に、次長崎に来てくれたら貿易しますよっていうふうに約束してもらったので、よし、12年後に来ましたっていうところで長崎に来たロシア人になります。しかし、政治体制も変わっていて、いやいや、できませんよ、鎖国やってるからダメですよっていうふうに追い出される。そこで日露関係が、まあ、緊張、していき、まあ、ロシアが蝦夷地を攻撃したことで、これあかんなというところで幕府は蝦夷地を直轄としました。まあ、しかし日露関係はその後改善していって、幕末には通商条約を結んでいくことになっていきます。